行っちゃうよ。はい、皆さんこんにちは、セナです。はい、今回ですけども、今回はですね、久しぶりにアーキキャドの動画を撮っていきたいと思ってるんですけども、アーキキャドの敷地作成の方法、例えばですね、今回の課題、敷地が斜めやのにどうやって作ったらいいねんって悩んでる方結構おると思うんですよ。僕も実際にそういう声を結構聞いているので、そちらの方を詳しく解説していきたいと思います。はい、それでは早速やっていきましょう。はい、ということでですね、こちらアーキキャドの画面映ってると思うんですけども、だいたいまあアーキキャドってそういう曲線であったり起伏のあるものっていうのがちょっと弱いイメージがあると思います。まあ、例えばスラブこうやって引いたとしても、このスラブを斜めにすることはできません。実際にできません。今から僕が教える方法もできません。まあ、早速本題入っちゃうんですけども、スラブではなくメッシュを使うんですね。メッシュってなんかまあ地面っぽいし、なんとなくわかるんやけど、実際どうやんねんって方まあいらっしゃると思うんで、まあそちらに向けて解説をしていきます。まずですが、はい、こちらメッシュツール引きましたね。このメッシュツールを触ってて、このメッシュツールを押したときに、可動を押すと、こういう高度を上げるみたいな。まあ、実際、もう答えになっちゃうんですけど、これでできるんですよ。ただ、これだと、皆さん今思った通り、こことか上げられへんやん。中途半端なんをでけへんやんかって多分思うと思うんですよ。で、それを、ま、実際に今解決していきます。まずですね、こんな感じでメッシュを引いてください。で、メッシュツールを引いたら、スラブ消しておきます。このメッシュツールを引いたらですね、まずこの上にですね、まあスプラインツールでも、こちら線ツールでもいいんで、等高線に沿ってラインを引いてください。これ例えばでやっていきますね。ちょっと大きめにメッシュツールにかぶせるような感じで、こんな感じで等高線を引いてください。もちろん今 3D 見ても何も変化はありません。で、この状態でですね、メッシュをまず選択します。で、メッシュを選択してから、メッシュツールを押してください。選択で、そしてツールを選択。その後にです、スペースキーを押しながら、ここに、この今さっき引いた線に近づいていくと、こうやって青色になると思います。その状態でクリックを押してください。するとユーザーの、尾根に適合っていうのがありますので、でこちらで新規ポイント追加で OK を押してください。するとこんな感じでですね、少しちょっとズレは出るものの、これに沿った自分が書いた等高線に沿ったプロテンを打ってくれます。それをじゃあ続けていってください。はい、ということでこんな感じで打ち終わりました。でもちろん今の状態でも何も変化はありません。でこれで実際じゃあどうすんねんとなりましたら、まず矢印に持っていただいて、でこのスプラインちょっと邪魔なんで消します。消して、今これが等高線上になってるんで、これもう一回メッシュ押してください。で押してですね、そのこの等高線なんで、この高さは一緒なわけじゃないですか。でそういう場合ですよね、まず1個のポイントをクリックします。すると先ほどと同じメッシュポイントをコード変更するっていうこちらが出てきますので、これをクリックします。すると高さが出ますよね。その前に全てに適用します。全てに適用した場合、同じ線上のものが全て同じ高さになります。だから例えばこちら5000でやりますね。5000で OK ってしますと、今見てください、 3D 見ると、はい、こんな感じでここのラインだけ5000高くなりました。わかりますかね。今引いた等高線上がちゃんと5000ちゃんと上がるんですね。でその流れでどんどん今やっていきたいと思います。次じゃあここを4000でちゃんと全てに適用で OK するとこんな感じ、ちゃんとそういう高さ合わせてくれるわけですね。これちょっとずれてるけど、まあ、これは後で修正するとして、まあ、その流れでどんどんやっていきます。はい、いかがでしょうか。見てください、まあ綺麗な斜めの敷地が出来上がってると思います。まあ、僕の大学でも2回生の2個目の課題の時にですね、
まあ、森の中に、まあ、セカンドハウスを建てるっていう課題で、敷地が、まあ、ここまで急ではないんですけど、斜めなんですよね。まあ、それで、まあ、後輩ちゃんが結構聞いてきてたのもあるので、まあ、こういう動画出してるんですけども。どうですかね？これ結構、まあ、お求めのような、まあ、自分の高さに合わせてですけども、で、まあ、できると思いませんかね？まあ、これを使ってですね、まあ、基本的にはアーキキャドでは敷地を作っていく。まあ、そんな感じになっております。で、もう一つ、なんか、まあ、ちょっと、今これいいんやけど、ちょっと角張ってるよねって、まあ、思った方いらっしゃると思います。まあ、その方はですね、これクリックして、まあ、いつも通りこの設定ダイアログを押していただきまして、で、こちらのすべてをシャープとかありますけど、すべてを滑らかにして OK を押していただけますと、こんな感じでですね、先ほどよりもちょっと柔らかい曲線を描いてくれるようになりますので、まあいいのかなと思います。ただちょっと注意がありまして、これをした場合ですね、少しやっぱコードとかがずれてしまうので、周りを滑らかにするからですね。まあそこだけちょっと注意してやっていただければなと思います。あともう一つ、だからちょっと敷地の作れる方法あるんで、説明したいんですけど、このモルフなんですね。モルフを、まずこうやって引くじゃないですか。で、モルフを、引いたらですね、今厚さちょっとないんですけども、このモルフって、まあ、V を押して矢印に書いていただきまして、モルフってここで選択を押すとこういう餅みたいなの出てくるんです。で、この突起っていうのでこんな感じで円を描いて引っ張る、へこますっていうのができるので、メッシュよりも、まあ、不器用な細かいことはできないんですが、メッシュよりも逆に、まあ、円のこういう突起だけで言うと逆に滑らかで、まあ、いい感じにできる場合もありますので、まあ、これはうまいこと使い分けてくれたらいいのかなと思います。これもテクスチャー全部変えれるので、そちらだけやっていってください。はい、ということでですね、こちら、まあ、今回アーキキャドで作る敷地の方法、メッシュツールでの方法と、まあ、簡単にですけどもモルフでの方法、この2つを説明していきました。いかがだったでしょうか。まあ、大体のことはできるんじゃないかなとは思ってます、僕自身。まあ、もちろんラインのとか使った方が、まあ、曲線とか強いのでいいのかもしれないんですけど、全てアーキキャドで済ませるっていう考えでありましたら、まあ、こちらのメッシュツールを使いこなせば全然うまくできるのではないかなと思います。はい、ということで今回の動画は以上になるんですけども、まあ、これからもアーキキャドの動画どんどん出していくので、まあ、応援してくれる方はどんどん高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ということで今回の動画は以上になります。ありがとうございます。